小西川は、京都府北部の京丹後市を流れる竹野川水系の二級河川。全長 5.0km、流域面積10.5平方キロメートル。小西川は、奥、吉原、小西にある、霧畑権現山から流れ出ている川で、西山、稲台、細谷、全名の支流を集め、峰山市街を東西に横断する。峰山町杉谷を東に流れ、道丹波に入り、 竹野川と合流する。京都単語鉄道具豊か線峰山駅北側を、同線路と京都府道663号がかり、坪山線を横切り東に流れる。1927年に起きた北単語地震の影響により、小西川には鉄筋コンクリート造りの橋がいくつか架けられた。破損等により完全な形で残るものは少ないが、建築年代が不明のものを含め、 太平洋戦争前の小西川に建造された橋は7カ所ある。同時震後、木の先温泉の復興に際して大阪川に架けられた橋に比べると小西川の橋は建築年代が様々でデザインの統一が見られないなどの特徴がある。2008年7月28日近畿一円の大雨で京丹後市峰山町な庭で小西川の水が溢れた。 京都地方気象台によると、京丹後市峰山城で午後1時30分までの1時間で81.0ミリの雨量を記録している。2016年3月に並行した京丹後市立、吉原小学校の校歌の一番の中で、小西川の名が歌われている。2012年度には、市民と行政が共同で活動するための組織、みんなで小西川に、 人集めう承継を作ろう協議会が結成された。府民が遊歩道の活用を提案し、行政は空間整備を受け持つという事業において、小西川堤防を歩く企画、世界一長い単語ばらずし作りを行うなど様々な活用方法が提案、採択された。2014年3月23日に河川の遊歩道、夢三三ロードが完成した。ありがとうございます。